飛松弘隆と申します。一人の陶磁器作家として活動を続けてます。うちの奥さんとは多摩美術大学で二人とも焼き物を専攻していて、でうちの奥さんは焼き物を使ったアクセサリー、ジュエリーを専門に作ってます。僕はコップ、テーブルウェアから入って、で今のランプシェードを作ったりとかっていう展開をしてます。僕みたいにこうランプシェードを主軸に作ってるっていう、時期の作家さんまだ少ないのかもしれない。昔のランプシェードやっぱミルクガラスってガラスですね、乳白色の、あれが光を柔らかくしてくれるので、それはすごく好きで、でもやっぱ蛍光灯っていうものができてきてからはそこでもう入れ替わってしまって、それがもったいないなと思って、時期でランプシェードを作ってみようって思った。で僕の場合はその原型を作るところから始めると、完成した原型の外側の石膏型を取る作業に移る。型物って鋳造っていう風に言うんですけど、キャスティング、液体状の磁土を用意、それを中に入れ込む。で、物によって10分、20分待って、泥床の中の水分をこの石膏がどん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 吸ってくれてるんですね。石膏型の方に被膜が形成されていくのが見えてくるんです。ある程度のいい厚みになったなっていう時に、中のまだ柔らかい泥床をザバッと中から出す。で、しばらくして、半日以上置いとくと型がカポッと外れる。で、出てきた形が器になっていくっていうのがやり方ですね。それを素焼きして、で釉薬をかけて本焼きしたら完成っていう流れです。参考にしてるものは基本的にはないです。もう失敗を繰り返しながら自分でこうノートをメモしていって、自分のガイドを作っていくっていう作業をずっとやってましたね。5年以上やってるんじゃないですかね。それだけは。ランプシェードいろんな形があるんですけど、やっぱり見せ場が下にある、見上げて楽しむんですけど、袋状のランプシェードっていうのは電球を全部包んでしまっているので、光が少し柔らかくなる。食卓を照らすランプシェードが欲しいっていう、そういうのに応えて、下を開けたタイプ、オーソドックスな。あとはね、2灯以上使うと急にこうリズムが生まれるんですよね。ですごく空間をこう変えやすい、最近思ってます。流行り廃りで作ってないっていうことになると思うんですけど、今の時点で新しい家具とも合わせられるし、100年前の家具とも合わせられるし、自分が死んだ100年後、200年後もその時の時代の人が変わらず使い続けてくれるんじゃないかっていうふうに僕は思っています。